こんにちは、柴田です。今回はギブソンレスポールカスタムのインレイに関してのお話なんですけれども、レスポールカスタムといえばこちらですよね。そしてこのギターのインレイといえばダイヤモンドインレイ、これがトレードマークです。皆さんもご存知の通りですね、ギブソンは結構訴訟問題がもろもろ起きていて、日本のメーカーもですね、80年代中頃ぐらいまではこのダイヤモンドインレイを結構使ってたんですよ。しかしながら完コピをしてはいけないということになりまして、いろんな形のインレイが生まれております。それで今回はなんと28種類をですねご紹介していきたいと思います。ではまずはダイヤモンドインレイから見ていきましょう。ギブソンの本家ですね、本家ダイヤモンドインレイがこんな感じになっておりまして、ギブソンの系列ですね、オービルも同じくダイヤモンドインレイになっております。そしてこのオービルにはですね、もう一個ございまして、まあインレイの違いではないんですけれども、バイギブソンというのが入っているバージョンもございます。そしてオービルと同じくエピフォンですね、エピフォンもギブソン系列になりますので、ダイヤモンドインレイ、本家のものと同じ形になっております。でここからはですね、ギブソン系列じゃないダイヤモンドインレイになります。まずですね、バギー見ていきましょうか。こちらになります。80年代中頃、86年ぐらいまでですね、このダイヤモンドインレイが使われていたようです。そしてそのお次がグレコですね。グレコも80年代初頭まではですね、このダイヤモンドインレイ使われていたようですね。そして続いてはアリアプロ2と、これも綺麗なダイヤモンドインレイになっております。そしてこちらギャラントっていうんですかね、ちょっとギブソンの文字までパクってるような感じなんですけれども、ダイヤモンドインレイですね。このメーカーはちょっとね、僕も存じ上げない感じではあったんですが、そして東海、若干ね真ん中の黒い部分がちょっと太いような気もしますけれども、ダイヤモンドインレイですね。こういった感じでですね、ダイヤモンドインレイだけでも結構ね、多数の会社がですね真似をして販売をしていたというふうな感じでございます。ここからは各メーカーのオリジナルインレイをご紹介させていただきたいと思います。まずですね、東海から行きましょうか。こちら、なかなかかっこいい、高級感のあるような感じなんですけれども、結構このインレイはですね、中古屋のギターでですね、見かけますね。そしてもう一個の東海。これはまあダイヤモンドなんですけれども、まあ、どちらかというとトランプのダイヤですね。ダイヤをイメージしたようなインレイになっております。これも結構古そうな感じがしますよね。そしてこちらも東海、真ん中に切れ目がありますね。東海のこのインレイは見たことなかったんですけれども、こちらグレコのですね、同じようなインレイがございまして、ちょっと切れ方が逆ではあるんですけれども、このグレコもね、かなりいいです。80年代中頃のものですかね。以前ですね、私もこのグレコ使っていたんですけれども、非常に良かったです。そしてもう一個グレコ行きましょう。これはね、ちょっと見たことないんですが、なんか怪しげなマークですね。なんかいろんな形にちょっといろいろ見えてきますね。上のこの三角のところを頭だと見たら、なんかトイレのマークみたいな感じも見えてきますし、まあ、ちょっとなんか怪しげな感じがします。そしてこちらバーニーですね。これはね、結構有名だと思います。今現在のバーニーはこのインレイになっておりまして、インレイなしのレスポールカスタムもございます。まあ、これはね、結構 SRLC とか、島村楽器とのコラボのギターがこういう感じになってるんじゃないかなと。そしてちょい前のバーニーですね。これが稲妻インレイと呼ばれる90年代のバーニーですね。これはね、結構見た目もかっこいいので、普通に人気のあるレスポールカスタムギターだと思います。そしてこのバーニーの稲妻インレイをパクったのか、バーニーがパクったのか、これブリッツの稲妻インレイ。ブリッツといえばですね、アリアプロなので、まあちゃんとした、しっかりとしたメーカーさんなんですけれどもね。どっちが先かっていうのはちょっとわかりかねます。どっちが先なんでしょうね。そしてこの稲妻インレイに感化されたのが、フォトジェニック。そしてメイソン。そしてバスカーズと。このですね、お休めなギター3社がですね、こぞって逆稲妻インレイにしているというところで、よっぽどこの稲妻インレイですね、インパクトがあったんでしょうね。そしてバスカーズはこちらのですね、三角のインレイも出ております。
で、バスカーズと同じメーカー、まあ島村楽器系のブランドですね、レイドバックもこの三角のインレイになっております。まあ、正直ね、これ形めちゃめちゃかっこ悪いですよね。まあ、この島村楽器系というところで気になるのがこちらですかね、クール G のレスポールカスタムはこういう風になっております。インレイのど真ん中にですね、ディグニティという風な横文字が書かれておりますね。これどういった意味かっていうのを調べてみたら、威厳とか品格とか高級感のあるような感じのイメージですかね。このディグニティロゴはですね、同じく島村楽器のヒストリー、こちらでも同じインレイが使用されておりました。このデザインはね、なんとも言えないですよね。インレイだけだったらまあそんなに気にもならないかなと思うんですけど、文字まで入っちゃってるっていうのはね、なんとも言えないところだなというふうに思いました。そしてこちらグラスルーツ、これもよく見かけますね。まあよくわかんないですね。4つ線が引かれているというところで、まあギブソンの本家のをこう崩していったらこんな風な感じになりますよみたいな、まあ革からその革っていう感じが生まれたみたいな、象形文字スタイルなんですかね。こうインレイがちょっとずつこう崩れていったみたいな、まあ、この形もなんとも言えないなというところですね。そして日本が誇る楽器メーカーヤマハのインレイはこんな感じになっておりまして、意外とシンプルですね。そして最後は、まあ、よくわかんないんですけども、ダイヤモンドというメーカーで、まあ、グレコだったり東海のあの真ん中切れているインレイに似ている形だなというところです。いかがでしたでしょうか。28種一挙にご紹介と、いろんな形のインレイがありますね。もっと他にもですね、面白い形のインレイがあるよと知っている方はですね、ぜひぜひコメントください。これからまだまだレスポールカスタムは新たなものが生まれていくと思います。次はどんなインレイになるのか、ぜひぜひ楽しみに待ちましょう。ご視聴ありがとうございました。柴田でした。